奉納いたしました方々と合わせますと324,129名となります。式辞、広島市議会議長。いやいや、それは変わってますよ。種の女の子が来てね、豊永さんって泣きながら手振るから、今日いい話を聞かせてもらった、こんな話初めて聞いたと、だからこういう話はこれから多くの子どもたちに話してくださいねって握手して僕は別れたんね。それが僕は話をしなくちゃいけないと思ったきっかけだろうね、はい。でもね、私は8月7日8日と母と弟を探してここに入ってきましたね、うん、これね、横の線引いてるでしょ。3日もダメでしょ。4日は2件あったわけ、これ全部ダメでしょ。7日もダメですね。それから11日、それから17日、それから24日が2件、26日が1件。被爆したんじゃないかなという、数万人というと、被爆者全体の約1、問題になった最高裁の判決は何かいうと、被爆者の当時、法律がありましたね。その被爆者の法律というのは、町はもう、たくさんの原爆に遭った人が来てて、痛い、苦しい、苦しいとか言ってるけど、その人たちにもうつけてあげたりね、飲ませてあげる薬ももうなくて、みんな解かれてね、次々亡くなっていったんです。コロナの影響でこう直接会うことってやっぱり
さみんなこう敏感になっていて避けたいなと思っているので、すごくいい機会だなと思います。私たちは直接被爆された方からお話を聞ける最後の世代だっていうふうに言われているので、この事実としっかりと向き合って次の世代に伝えていかないといけないなって思いました。もういずれ私もいなくなるわけですからね、やっぱりこれからの平和を作っていくのは若い人たちですから、その人たちに対して私は どんな手段であれ連れていかなくちゃいけないと思ってるんですよね。この被爆体験というものをね、やっぱり日本だけじゃなくてリモートもあるわけだから、世界に向けて話し続けるということが我々の使命だと思ってますけどね、一層充実強化されますよう念願いたしまして指示といたします。令和2年2020年8月6日広島市議会議長山田春夫、県下広島市長広島市議会議長遺族代表子ども代表被爆者代表内閣総理大臣衆議院議長参議院議長外務大臣厚生労働大臣国土交通大臣広島県知事広島県議会議長長崎市民代表国際連合事務総長各国来賓代表被爆者としてはね、75年間とにかく戦争はダメよ、原子爆弾使ってはダメよ、核兵器はダメよということをずっとね訴え続けてきて75年ですけどね、どうして核兵器がなくならぬのだろうか、どうして核実験をやめるのだろうか、まあ何もかもその思うように前に進まないのがね、まあ私たちにとっては非常に歯がゆいもどかしいという
感じです。That after Mongolia we had 24 April 2015. No agreement on this package. あの8月6日の午後3時頃の私のお家、母が被爆者がこの缶詰を開けてくださいって。まあ、イメージから言ったらちょっと違うかもわからんが、焼け野原の中父を探す親子ということで、元町高校の生徒。やっぱり広島の実相をね、訴えたかと。私にとりましては、まあ最後の気持ちでね、もう次はないというふうに気持ちでね、心にこう磨きをかけて渡米をしたかったというのが私の気持ちです。次の時代、次の時代へね、その思いがつながっていかんと、やがて風化されるようなことになるとね、忘れられるような存在になりますから、常に、時代に即応したような被爆の実相をね、伝えていくという努力は、行政も私たち被爆者も考えていかないといけない問題だろうと思います。まもなく8時15分になります。鐘を合図に原爆死没者の霊を慰め、世界恒久平和の実現を記念し、1分間の黙祷を捧げます。皆様ご起立願います。黙祷。黙祷終わり、ご着席願います。平和宣言、広島市長。
平和宣言。1945年8月6日、広島は一発の原子爆弾により破壊し尽くされ、75年間は草木も生えぬと言われました。しかし広島は今復興を遂げて、世界中から多くの人々が訪れる平和を象徴する都市になっています。今私たちは新型コロナウイルスという人類に対する新たな脅威に立ち向かいもがいていますが、この脅威は悲惨な過去の経験を反面教師にすることで乗り越えられるのではないでしょうか。およそ100年前に流行したスペイン風邪は、第一次世界大戦中で敵対する国家間での連帯がかなわなかったため、数千万人の犠牲者を出し、世界中を恐怖に陥れました。その後国家主義の台頭もあって、第二次世界大戦へと突入し、原爆投下へとつながりました。こうした過去の苦い経験を決して繰り返してはなりません。そのために私たち市民社会は、自国第一主義によることなく連帯して脅威に立ち向かわなければなりません。原爆投下の翌日、橋の上にはずらりと負傷した人や、すでに息の絶えている多くの被災者が横たわっていた。大半がやけどで皮膚が垂れ下がっていた。水をくれ、水をくれと多くの人が水を求めていたという惨状を体験し、自分のこと、あるいは自国のことばかり考えるから争いになるのですという当時13歳であった男性の訴え、昨年11月被爆地を訪れ、思い出し共に歩み守る、この3つは倫理的命令ですと発信されたローマ教皇の力強いメッセージ、そして国連難民高等弁務官として難民対策に情熱を注がれた緒方貞子氏の、大切なのは苦しむ人々の命を救うこと、自分の国だけの平和はありえない、世界はつながっているのだからという実体験からの言葉、これらの言葉は人類の脅威に対しては、悲惨な過去を繰り返さないように連帯して立ち向かうべきであることを示唆しています。今の広島があるのは、私たちの先人が互いに思いやり連帯して苦難に立ち向かった成果です。実際平和記念資料館を訪れた海外の方々から、自分たちのこととして悲劇について学んだ、人類の未来のための教訓だという声も寄せられる中、これからの広島は世界中の人々が核兵器廃絶と世界恒久平和の実現に向けて連帯することを市民社会の総意にしていく責務があると考えています。ところで国連に目を向けてみると、50年前に制定された NPT 核兵器不拡散条約と、3年前に成立した核兵器禁止条約は、ともに核兵器廃絶に不可欠な条約であり、次世代に確実に継続すべき枠組みであるにもかかわらず、その動向が不透明となっています。世界の指導者は今こそこの枠組みを有効に機能させるための決意を固めるべきではないでしょうか。そのために広島を訪れ、
被爆の実相を深く理解されることを強く求めます。その上で NPT 再検討会議において NPT で定められた核軍縮を誠実に交渉する義務を踏まえつつ、建設的対話を継続し、核兵器に頼らない安全保障体制の構築に向け全力を尽くしていただきたい。日本政府には核保有国と非核保有国の橋渡し役をしっかりと果たすためにも、核兵器禁止条約への署名・批准を求める被爆者の思いを誠実に受け止めて、同条約の締約国になり、唯一の戦争被爆国として世界中の人々が被爆地広島の心に共感し連帯するよう訴えていただきたい。また平均年齢が83歳を超えた被爆者をはじめ、心身に悪影響を及ぼす放射線により生活面でさまざまな苦しみを抱える多くの人々の苦悩に寄り添い、その支援策を充実するとともに、黒い雨降る地域の拡大に向けた政治判断を改めて強く求めます。本日被爆75周年の平和記念式典にあたり、原爆犠牲者の御霊に心から哀悼の誠を捧げるとともに、核兵器廃絶とその先にある世界公共平和の実現に向け、被爆地長崎、そして思いを同じくする世界の人々とともに力を尽くすことを誓います。令和2年2020年8月3日広島市長松井和美。平和への誓い、子ども代表。への誓い。75年は草木も生えぬと言われた広島の町、75年が経った今、広島の町は人々の活気に満ちあふれ緑豊かな町になりました。この町で家族で笑い合い、友達と学校に行き、公園で遊ぶ、気持ちよく明日を迎え、さまざまな人と会う、当たり前の日常が広島の街には広がっています。しかし今年の春は違いました。当たり前だと思っていた日常はウイルスの脅威によって奪われたのです。当たり前の日常は決して当たり前ではないことに気づかされました。そして今、私たちはそれがどれほど幸せかを感じています。75年前、一緒に笑い大切な人と過ごす日常が奪われました。昭和20年、1945年、
8月6日午前8時15分目がくらむまぶしい光、耳にこびりつく大きな音、人間が人間の姿を失い無残に焼け死んでいく、町を包む魚が腐ったような何とも言い難い悪臭、血に染まった無残な光景の広島を原子爆弾は作ったのです。あのようなことは二度と起きてはならない。広島の町を復興させた被爆者の力強い言葉は私たちの心にずっと生き続けます。人間の手によって作られた核兵器をなくすのに必要なのは私たち人間の意志です。私たちの未来に核兵器は必要ありません。私たちは互いに認め合う優しい心を持ち続けます。私たちは相手の思いに寄り添い笑顔で暮らせる平和な未来を築きます。被爆地広島で育つ私たちは当時の人々が諦めずつないでくださった希望を未来へとつないでいきます。令和2年2020年8月6日子ども代表広島市立安北小学校6年長倉夏実、広島市立矢野南小学校6年大森俊介、挨拶、内閣総理大臣。本日ここに被爆75周年の広島市原爆死亡者慰霊碑並びに平和記念式が挙行されるにあたり、原子爆弾の犠牲となられた数多くの方々の御霊に対し慎んで哀悼の誠を捧げます。そして今なお被爆の後遺症に苦しまれている方々に心からお見舞いを申し上げます。新型コロナウイルス感染症が世界を覆った今年、世界中の人々がこの試練に打ち勝つため今まさに奮闘を続けています。75年前、一発の原子爆弾により廃墟とかしながらも先人たちの努力によって見事に復興を遂げたこの美しい町を前にした時、現在の試練を乗り越える決意を新たにするとともに、改めて平和の尊さに思いをいたしています。広島と長崎で起きた惨禍、それによってもたらされた人々の苦しみは二度と繰り返してはなりません。唯一の戦争被爆国として核兵器のない世界の実現に向けた国際社会の努力を一歩一歩着実に
前に進めることは我が国の変わらぬ使命です。現在のように厳しい安全保障環境や核軍縮をめぐる国家間の立場の隔たりがある中では、各国が相互の関与や対話を通じて不信感を取り除き、共通の基盤の形成に向けた努力を重ねることが必要です。特に本年は被爆75年という節目の年であります。我が国は非核三原則を堅持しつつ、立場の異なる国々の橋渡しに努め、各国の対話や行動を粘り強く促すことによって、核兵器のない世界の実現に向けた国際社会の取り組みをリードしてまいります。本年、核兵器不拡散条約 NPT が発効50周年を迎えました。同条約が国際的な核軍縮不拡散体制を支える役割を果たし続けるためには、来るべき NPT 運用検討会議を有意義な成果を収めるものとすることが重要です。我が国は結束した取り組みの継続を各国に働きかけ、核軍縮に関する賢人会議の議論の成果を活用しながら、引き続き積極的に貢献してまいります。核兵器のない世界の実現に向けた確固たる歩みを支えるのは、世代や国境を越えて核兵器使用の惨禍やその非人道性を語り伝え継承する取り組みです。我が国は被爆者の方々と手を取り合って、被爆の実相への理解を促す努力を重ねてまいります。被爆者の方々に対しましては、保健、医療、福祉にあたる支援の必要性をしっかりと受け止め、原爆症の認定についてできる限り迅速な審査を行うなど、高齢化が進む被爆者の方々に寄り添いながら、今後とも総合的な援護施策を推進してまいります。結びに、永遠の平和が祈られ続けているここ広島市において、核兵器のない世界と恒久平和の実現に向けて力を尽くすことをお誓い申し上げます。原子爆弾の犠牲となられた方々のご冥福と、ご遺族、被爆者の皆様、並びに参列者、広島市民の皆様のご平安を記念いたしまして、私の挨拶といたします。令和2年8月6日内閣総理大臣安倍晋三。広島県知事。被爆75年の今日ここで、我々は人々の予想と願いを裏切る大きな2つのことを目の当たりにしています。一つは、75年は草木も生えないという予言に抗い、広島がこの世に誇るべき復興を遂げているということ。